式という一番輝けるイベントに一番輝ける自分でいたいと思ってブライダルエステに通いました。でドレスは露出する部分が多いので体のラインをきれいに見せたり肌をきれいに見せたいと思ってエステに通いました。マッサージで肌をきれいにするだけでなく送信のコースも充実しているので選ばさせていただきました。あとは営業時間が遅くまでやってるので仕事終わりにエステに通うこともできるので PMK さんを選ばせていただきました。あとは結婚情報雑誌にも先輩花嫁さんの口コミが良かったり、あとは最新の機械を使ってのエステができると聞いて美意識の高い方に絶賛ということで伺っていたので PMK さんに惹かれました。トリートメントも初めて受けたのはインドエステの試しをやらせていただいたんですけれども、やっぱりやった後はもう体の芯から温まりまして、翌日すごい体が軽くて楽になったのがすごい気持ちよかったですね。あとは初回で問診をきちんとやってくださるので結婚式までの限られた時間にどこに重点を置いたらいいか予算に合わせてプランニングしてくださるのがとても良かったです。初めて来た時にやっぱりスタッフさんが優しく笑顔で対応してくださったのにとても癒されましたし、あとはエステをやってくださっている時もホームケアの秘訣だったり、あとはプライベートな話で盛り上がることができて、とても楽しくエステに通うことができたのが良かったです。あとはお店の中の雰囲気もアジアンテイストでとても癒されて別空間に来てるような感じがして癒されましたし、あとは個室なのでゆったりできるのがとても贅沢している気分になれました。あとは個室も一つ一つ内装が違うので今日はどこのお部屋に行けるのかなと考えるのもとても楽しみでした。やっぱりドレスで露出が多いので二の腕のたるみだったり、あとは普段見せない背中だったりデコルテの肌質の改善や、あと肌のトーンを上げたかったのでフェイシャルのエステを選ばさせていただきました。充実コースを選ばさせていただきました。フェイシャルもボディのコースもとっても充実していたり、あとはホームケアの化粧品もついてましたので家でも引き続きケアすることができてとても良かったですし、あとは内容も一つ一つ自分の気に入ったものを組み込めたり、あとは一緒にプロのスタッフさんもケアしていきたいところに重点を置いて一緒にプランニングしていただいたのでプロの視点から自分に合ったメニューを選ぶことができてとっても良かったです。一番のお気に入りはやっぱりパワーツリーで筋肉を直接刺激してもらえるので体のラインがすごい綺麗になったり、あとはたるみが改善されてすごいすっきりしたラインになって良かったのと、あとは少し痛いのかなっていうイメージもあったんですけどもう全然そんなことなくてすごい気持ちよかったです。あとはフェイシャルもいろんなマスクがあるので自分の肌質に合ったパックをしていただけるのでとても良かったのと、あとはプレミアムエイジレスで直接コラーゲンを肌に注入してもらうのがあったんですけれども、もうやった翌日は肌がふっくらして肌質が変わったのがすごい実感できて良かったです。私は基礎化粧品の他にファンデーションの方も使わせていただいてるんですけれどもすごいつけた感じがとっても軽くて肌に負担が少ない感じがして今でも使わせてもらってます。でクレンジングの方も洗顔料がとても泡立ちも良くて洗った後のさっぱり感が違って、あとは肌のトーンも明るくなったような感じがしましたし、あとは化粧水の方も肌にスーッと馴染むのですごい肌が潤った感じがして好きでした。あとは乾燥肌なんですけれども保湿用のクリームを併用してつけていることで結婚式まで肌をきれいに保つことができました。で結婚式終わった後も今でも継続して使わせてもらってます。あ
とはエステに通った翌日やっぱり化粧のりが全然違うので、周りの方に「なんか肌綺麗だね」って言われたりするのがとても嬉しかったですし、気づいてもらえるんだなと思うのがすごい、嬉しかったです。あとは旦那にも「細くなったね」って言われるのが嬉しかったですね。結婚式は本当に終始幸せな時間です。で、一生に一度の最高な幸せな時間に一番綺麗な自分でいられると、もっと幸せな気分になれると思いますので、これから結婚式を迎える皆様もぜひ頑張ってください。でもちろん自己流でケアをされるのもいいと思うんですけれども、やっぱりプロの方のアドバイスのもとにやっていくと無理なく内側も外側も綺麗になることができます。特にエステに通っていくと、まず体のラインが変わったり、化粧のりが違ったり、肌質の改善も実感できるので、結婚式まで頑張ろうっていう気持ちになれます。で、特に式の3ヶ月前になりますと準備で慌ただしくなっていきますので、仕事との両立がとても大変になってくると思いますが、そんな時はブライダルエステを利用して癒されながら自分磨きができるのでおすすめします。ぜひブライダルエステに通って最高な一日を迎えてください。